まあ行けは行けるけど山道になりそうだね。疲れたなあ、ついに。暑い。うん。マイルマイル。これから発車する森林鉄道は昭和62年に復活したもので、この停車場から
終点丸山戸までの往復 2.2km を25分ほどで走ります。それでは美しい渓流と樹齢およそ300年の木曽ヒノキの森をお楽しみください。ヒノキは平安時代から銅材として知られ、江戸時代には多くの城下町の造園にも使用されました。かけて生きているからでも、また古代マナヤの人々の手が言われて偽物でしょ？偽物でしょ？動いてた？低いとも動かなかったぞ。ありがとうね。また。